ただいまより東播磨高校演劇部によりますアルプススタンドの端の方を上演いたします。演劇でさあプロからスカウトとかないよな。ないな。アウトじゃないの。入ってる入ってるよ。マジで、うん、え、だってさ、頑張って行け。あれ、しかし、また僕たちの演劇の皆様、本当に皆様のおかげで、ごめんなさい、なくなったと思っております。大変光栄に思っております。これの舞台をオリジナルの戯曲でやろうっていうので。みんな舞台で見たかった。国会の劇、舞台、映画の流れの中の、もしくはすごく楽しそうですし、すごく嬉しいですし、もっといいものを作りたいなって思いました。作ってごらん。はい、映画版は標準語で、今回は関西弁。富士の富士をどんどん掘り下げていって、うん、セリフ飛ばしちゃダメだぞ。こんな機会なかなかないですね。一回やったはずなのにできるのかなって。もう一回俯瞰して再度演じる。ベストキャスティングまずできたなと思って、本当に今回集まっていただいてありがとうございます。4人の感じかね。ここ大事だから、ズームだと仲良くなれないでしょうね。二塁の人ができるから送りバント。あ、すいません。本番終わってすぐ稽古に合流っていう感じですね。GoTo が中止で、2日前に急に見直して。一緒に4人で初めて昨日帰ったっていう、あの帰り自宅の早い中井どうも。ちょっとだけ待ってた。ちょっとだけ待ってた。やっぱりようやくなんか仲良くなってきたって感じですかね。断念せざるを得なくなる可能性もあると思っているんです。しょうがないって思って受け入れなあかんことだってあるよな。演技ってやっぱ脆いですね、こういう時。ニュース見てない顔してやろう。まあまあ気にせず、まあ、ちょっとまあどうなるか分かんないこと気にしてしょうがないなんてだね。来てくださいとはなんかあんまり言いづらいんですけど、まあ、立てることに感謝しつつ演じたいなって思いますね。絶対やりたい。